ゆっくりマリサだぜ。ゆっくり霊夢です。このチャンネルではスパロボに関する動画をアップしていくよ。今回はスパロボにおけるウィングガンダムの歴史について振り返っていくわ。ウィングガンダム、かっこいいよな。ノーマルのウィングだけじゃなく、ゼロやゼロカスタムも合わせて見ていくわよ。なんかスパロボだとゼロカスタムの方がよく見る印象だぜ。全体を見ていくとわかるけど、明らかにゼロカスタムの方が多く出てるわね。オリジナルのウィングの方が珍しいわ。その辺、よく知らないから楽しみだぜ。まずガンダムウィングについて軽く振り返っておきましょう。新機動戦機ガンダムウィングは95年から96年にかけて放映されたわ。どんな話だったか覚えてる？なんか敵味方がかなり複雑だった記憶があるぜ。そうね、基本はコロニーと地球の対立だけど、その中で様々な組織が登場し、目まぐるしく入れ替わっていくわ。その辺のややこしさがスパロボでも書かれてたりするわね。続編もあるよな。続編のエンドレスワルツは1997年、OVA として発表されたわ。その後劇場版も作られてるわね。そんだけ人気あったんだな。新時代のガンダムとしてかなり人気があったようね。キャラクターもガンダムもかっこいいもんな。では実際にスパロボにどのように参戦していたか見ていきましょう。初参戦は1996年、新スーパーロボット対戦よ。1996年ってことは放送直後なのか？新の発売は12月、ガンダムウィングは3月まで放送してたわ。なので制作中はまだ放送中だったでしょうね。今作では G ガンダムも初参戦してるわ。そんな関係もあって、初参戦だけど実質ゲスト参戦みたいな感じね。どういうことだ？原作再現もほぼなし、登場するのも味方ではウィングだけよ。キャラではヒーロー、ゼクス、リリーナしか出てこないわ。がっつり参戦って感じじゃないのか。さらに、完全に味方に加入するのも隠し要素になってるわ。え？じゃあ普通にやってたら味方にならないのか？スポット参戦でチラチラ使えるだけで終わりになっちゃうわ。それは辛いな。しかも条件の一つが、特定のシナリオで味方がゼクスに撃墜されるというものよ。最終話の直前ということもあって味方も育ってるし、普通にやってたら気づかないフラグね。わざと落とされるなんて気づかないぜ。しかも宇宙編しか仲間にならないわ。ほんと限定参戦なんだな。機体としては強いのか？モビルスーツの中ではかなり強力ね。まず装甲がぶっちぎりで熱いわよ。ニューヤ V2 が初期値270という中で、ウィングはなんと400もあるわ。これはシンゲッターと変わらない値ね。そして運動性はニューと変わらないわ。スーパー系並みの走行と運動性を兼ね備えてるのか。ちなみに同じく初参戦した G のゴッドは、走行も運動性もさらに高いわよ。まだユニットの方向性が定まってなかったのかな。武装面ではフィンファンネルと同じ射程で威力が上なバスターライフルが魅力ね。ただ、原作再現なのか弾数は3発だけよ。それ以外は全て射程1と、少し使いにくいわね。補給しながらじゃないと1マップ戦うのもきつそうだな。ヒーローは全味方の中で一番遠距離能力が高いので、できればバスターライフルを使いたいのよね。全味方の中で1位ってすごいな。他の能力も高水準ね。必中、ひらめき、魂を覚えるから精神面も優秀と言えるわ。あとちゃんと自爆も覚えるわよ。ウィングといえば自爆みたいなとこもあるな。初参戦ということでかなり高い能力だけど、使えるのが限定的すぎたわね。本格的な参戦は次の作品からよ。続いてスパロボ F にも参戦してるわ。本作ではウィングの他のガンダムも参戦、原作のストーリーも書かれてるわ。おお、それは良かったぜ。ただね、ただ、扱いは正直いいとは言えないわね。まず、F ではずーっと敵としてしか出てこないわ。そんな。敵の場合、装甲も厚くて射程も長い、かなり厄介な相手ね。それが割と序盤から出てくるわ。ってことは仲間になれば。そうもいかないのよね。まず仲間になるかどうかが隠し要素よ。また隠し加入なのかよ。まずカトルを説得で仲間にして、カトルでデュオを説得して仲間に、そしてトロワを説得条件を満たして仲間に、最後にデュオとトロワでヒーローを説得してようやく仲間にすることができるわ。ってことは最初のカトルを仲間にしなかったら、一生仲間にならないわね。厳しすぎるぜ。さらに初登場のウィングゼロも加入には条件があるわ。こちらも NPC として戦ってるヒーローたちの生存という、地味に面倒くさい条件ね。NPC ってことは操作できないんだもんな。こうしてようやくウィング、そしてゼロも味方にすることができるわ。こんだけ苦労したんだから強くあってほしいぜ。まずウィングだけど、装甲こそモビルスーツにしては高めだけど、運動性が初期値で100切ってるわね。メタスとかと変わらないちよ。リアル系としてその数値は、F 完結編でようやく加入なので、その時点でこの能力だと、改造しても厳しめね。武装面なら、バスターライフルは確かに高威力よ。ただ弾数が3発なのよねー。またか。
そしてゼロなんだけど、運動性の初期値が120になってるわ。これでようやくリアル系エースたちと同じレベルね。バスターライフルもツインになって EN 制に変わってるわ。これならようやく活躍できるな。ただ加入が最終話の6話前かつ、ルートが限定されてるわ。違うルート選ぶと最後までウィングのままよ。厳しい。一応、バスターライフルをフル改造するトローリングタイプのマップ兵器が増えるわ。でもここまで来たらさすがに活躍できるだろ。ところがね、まだダメなのかよ。ヒーローの能力が他のリアル系と比べるとかなり低いわ。回避値はエヴァの神事の方が高いぐらいよ。射撃や命中も宇宙世紀ガンダム勢と比較すると一段落ちるわね。そこに加えて、ヒーローは NT じゃないってのが痛いわ。能力に補正がないんだな。この頃はゼロシステムもまだ特殊能力になってないので、パイロットの素の能力で戦わされるわ。装甲が高いとはいえモビルスーツだもんな、避けられないのはきつい。さらに、精神面もちょっとね。まず命中にまつわる精神を集中しか覚えないわ。そんでその能力が低いってことは。後半、敵に攻撃が当たらないわね。おまけに反応値が低いので、2回行動も遅いの。アムロたちが30前後で2回行動し出すのに、ヒーローは61でようやく2回行動よ。スーパー系よりちょっと早い、ってぐらいね。嫌がらせかってぐらい弱いな。これでもヒーローはマシな方よ。他のガンダムウィング勢は命中に関わる精神を一切覚えないわ。そんで、機体性能も同じようなもんだろ。そういうこと、つまり後半ほとんど役に立たないわ。きつすぎるぜ、何か救いはないのか。唯一の希望があるわ。ゼロカスタムよ。ゼロカスタムはゼロ加入の次のシナリオで、選択肢によって加入するわ。これがかなりの強機体で、まず運動性が初期値で175もあるわ。ニューヤ F91 が120って考えるとぶっちぎりの高さね。そこに加えて装甲も2200と、スーパー系並みの高さになってくるわ。バスターライフルもゴッドフィンガー並みの攻撃力で、攻撃も防御も高水準ね。これならさすがにヒーローでも、その性能が高いので集中でもなんとかなるわね。やったぜ。でも使えるのは最終話含めて3話だけね。ゼロが加入してカスタムを選択すると、そこからには、ゼロは使えないわ。とほほ、ひたすら扱いがひどいぜ。加入条件の厳しさ、パイロット能力、機体の能力、どれも辛いわね。次はコンパクトシリーズね。あんま見たことないな。出荷本数も少なくて、結構レアね。今作ではエンドレスワルツとして参戦してるわ。ってことはゼロカスタムからかさすがに本作は強くあってほしいぜ。そうもいかないわねー。パイロットの能力自体は改善されたわ。ただ、ゼロカスタムの運動性が低いのよね。味方内だと百式と同じくらいよ。ゼロカスでもそうなっちゃうのか。B 攻撃が優秀なヘビーアームズや、分身を持ってるデスサイズの方が使いやすいわ。バスターライフルも射程が短くて、正直使いにくい方ね。くそう。今作は精神コマンドの習得が常に一定じゃないので、育て方間違えるとさらに使いにくくなるわ。ずっと不遇だな。ただコンパクト3では改善の兆しが見られるわ。パイロットも強く、機体の素の性能もかなり高くなってるわ。ようやく活躍できるんだな。その恩恵に預かったのはデスサイズね。移動後攻撃が強力で、チームのエースになり得る性能してるわ。それに対してゼロは移動後攻撃に乏しく、射撃中心なのよね。オーラバトラーやエスカフローネのガイメルフなんかは、射撃を軽減したり無効化する能力を雑魚でも持ってるので、かなり戦いにくいのよ。相変わらずきついんだな。まだまだ歴史は長いから、ゆっくり待ちましょう。続いてはスパロボ64よ。本作はちょっと面白い要素があるわ。面白い要素？今作はテレビ版とエンドレスワルツ版両方からの参戦なんだけど、テレビ版の機体をフル改造するとエンドレスワルツの機体に変化するの。へぇ、面白いな。機体性能も高めで、武装も一気に変わるわ。さらに今作はルート分岐があるんだけど、それがガンダムウィングを中心にしてるのよね。ルートの一つはオズルートと呼ばれて、オズに所属して戦っていくわ。敵組織と一緒に戦うってすごいな。途中で結局対立するようにはなるんだけどね。また、もう一つのルートはサンクキングダム中心になるわ。どのルートを通るかで加入機体も変わってやりごたえがあるわね。肝心のウィングはどうだ？ウィングの頃から高性能ね。最強武器がマップ版のバスターライフルで、威力も高めになってるわ。運動性も高く、2回行動のレベルもだいぶ下がってるのがありがたいわね。やっとエースになってきたな。ゼロカスタムになると、かなりの強機体よ。その能力の高さ、そして2回行動のおかげでマップ兵器も使いやすいので、ガンガン活躍してくれるわね。ウィング勢同士で乗り換えて使うにもいい感じよ。F の頃からだいぶ良くなったな。アルファシリーズにも最初からずっと参戦してるわ。アルファシリーズのウィングはかなり強いわね。やったぜ。まずウィングの時点で運動性がトップクラスの高さよ。
ニューガンダムより高い、といえばわかるかしら。エース級ってことだな。さすがに武装面ではそこまでではないけど、マップ兵器もあるしいい方ね。続いてウィングゼロなんだけど、ゼロシステムがついに能力化されたわ。おお、待ってたぜ。気力140で全能力プラス10というもので、めちゃくちゃ強力ってこともないけどね。まあ何もなかった頃よりはいいだろ。ただ、テレビ版のゼロは出番が少ないのよね。ルートによっては味方にならず、使えるのも数話だけだわ。ずっとウィングのままなのか？いえ、ゼロカスタムは無条件で仲間になるわ。このゼロカスタムがまた強いわね。ツインバスターライフルは無改造で3300の威力があるわ。この頃の3300って高いのか？リアル系で3000超えてる武器が少ないわね。他だとニューのフィンファンネルぐらいよ。加えてマップ兵器のツインバスターライフル。さらにツインバスターライフルのフル改造でローリングの方も使えるようになるわ。2種類のマップ兵器はいいな。運動の初期値も140と破格の高さね。さらになぜかアイフィールドも持ってるわ。そんなのあったっけ？羽をシールドとして使う、みたいなイメージなのかしら。ともかく、味方リアル系では最強クラスよ。報われた感じがするぜ。アルファガイデンでは最序盤からゼロカスタムで参戦するわ。エンドレスワルツのストーリーも序盤で再現されるわね。相変わらず最強なのか？さすがに弱体化されてるわ。運動性もかなり下がってるわね。マップ兵器の面では相変わらず優秀だけど、移動力が6とめちゃくちゃ下がってるのよね。前作では9もあったのに、弱体化が激しいな。こうなってくるとヒーローの精神も辛いわね。相変わらず集中しか覚えないし、ひらめきもないわ。アルファガイデンのボスは精神コマンドを多用してくるので、ひらめきや必中がないとまともに相手できないのよ。ちょっときついな。ただアルファから覚醒が使えるようになってるわ。それを活かしてマップ兵器中心に運用してくのがおすすめね。というかいつも自爆で精神埋まってるのがもったいないよな。この後からだんだん減ってくわよ。続いて第2次アルファ。今作は招待制なんだけど、それとゼロカスタムの相性が良かったわね。ツインバスターライフルが全体攻撃なので、ガンガン招待を撃ち落としていくわよ。イメージ通りだな。燃費はかなり悪いので、パーツや改造でフォローが必要だけど、対招待要員としては優秀な方ね。精神も見直されて、まず自爆がなくなったわ。使う機会がなかったしな。必中やひらめきが追加されて、戦闘面がかなり改善されたわね。必中がない、ってのが弱みだったもんな。その能力も高めだし、撃墜王になることも多いわ。さらに、隠し要素で新しいウィングが使えるわよ。新しいウィング？ウィングガンダムアーリータイプと呼ばれてる機体ね。エンドレスワルツの世界観におけるウィング、って感じよ。ウィング勢のレベル合計を中盤までに一定以上に上げておけば、ウィング勢の乗り換え機体として追加されるわ。強いのか？招待員としては優秀ね。招待援護武器が強力で、マップ兵器も弾数制よ。燃費もいいし、変形で空も飛べるし、入れといて損はないわね。デフォルトのユニットが弱いのインあたりで運用するのがおすすめね。基本はトーラスだもんな。続いての第3次アルファでゼロカスタムはさらに使いやすくなってるわよ。今までマップ兵器だったローリングが通常兵器になったわ。敵陣に飛び込んで使う、って感じだったな。それが通常兵器になり、B 攻撃かつ全体攻撃になってるわね。バリア貫通、サイズ差補正無視も備えてて、正体破壊能力がかなり高いわ。必殺武器として強化されてるな。威力も5000と高めなので、ボス級に当てても結構いいダメージ出るわよ。アルファシリーズはかなりいい感じに強いな。アルファガイデンが若干きつかったぐらいね。ただ、テレビ版のウィングが出なくなってきたな。この後はエンドレスワルツの出番がほとんどになってくるわ。この後の参戦は携帯機が多くなるわね。まずはスパロボエー。高い火力とマップ兵器、というのはいつも通りね。ただ、参戦するのがラストの10話前とかなり遅いわ。エンドレスワルツでこんなに遅いのか。機体の性能は正直あまり高いとは言えないわね。精神も熱血までなので、ボスクラスと戦うには火力が足りないわ。その結果、今作ではデスサイズの方が強くなっちゃってるわね。EN 無消費かつバスターライフルより威力が上になるわ。ガンダムウィングが出るとこういうパターン多いな。原作の描写を加味するとこうなりがちね。燃費の悪さもあるし、ちょっと微妙って感じの評価よ。次はあるね。さすがに燃費が悪すぎたということなのか、バスターライフルの燃費が良くなってるわ。でも相変わらず威力も足りないしあんま強いって感じしないわね。なんかまた不遇になってきたな。ただ精神に突撃が追加されてるわ。移動後攻撃に乏しかったゼロにはありがたいわね。魂も覚えるから機体の威力の低さを補える部分もなくはないわ。それでも同時に出てる作品と比べると合体攻撃もないし、やっぱり印象も強さも薄めね。もどかしい。続いては D なんだけど、今作は久しぶりのテレビ版から参戦よ。おお、久々だな。そして、エンドレスワルツ要素もなし。
最後までテレビ版で終わるわ。今まではゼロカスタムがあるから、テレビ版のゼロの印象薄かったもんな。ただ原作途中からの参戦なので、ウィングもなしにいきなりゼロよ。それはそれで寂しいな。ゼロは変形せずに空が飛べる上に地形適性が空も宇宙も S よ。バスターライフルの射程も長く、変形による移動力の高さもあるわ。かなり使いやすくて最後まで頼れるわね。マップ兵器も相変わらず?2種類あるわ。ただヒーローの技能面がいまいちね。撃ち落としやコンボもあるんだけど、強力なものを持ってないの。ヒット&アウェイを持ってるゼクスの方がいい働きする可能性もあるわね。悩ましいところだな。携帯機から続いてはダブルね。今作は珍しく宇宙世紀のガンダムがいないわ。言われてみれば珍しいな。序盤から参戦して、チーム内でのリアル系エースとして活躍してくれるわよ。ただスパロボダブルは2部制なのよね。そういえばそうだな。部をまたぐ構成上、後半で大幅パワーアップされるユニットが多いのよ。そんな中でガンダムウィング J は特にパワーアップがないわ。ゼロカスタムより上はないもんな。そのためシード J やナデシコ J、デッカマンたちに比べると、後半息切れしてくるわね。売りのマップ兵器も、イーベルのリアクターボルテッカの前ではかすむわ。最強って言われてるやつだよな。ただ戦闘アニメはかなり凝ってて、大気圏突入演出がある数少ない作品ね。撃つたびに大事だな。ダブルに続いているにも参戦してるわ。今作のゼロ、というかヒーローはかなり参戦が遅いの。全41話中、32話で加入よ。ゼロが遅いとかはあったけど、ヒーロー自体がここまで遅いのか。カトルやウーフェイ、ゼクスは10話より前に加入するので、それと比べてもかなり遅いわね。能力的には、ツインじゃなくて燃費のいい単発バスターライフルが使えるわ。いつも燃費が悩みの種だもんな。使いやすくはなってるわね。ただ武装が豊富、かつ合体攻撃も豊富なシードと比べると、ちょっとインパクトに欠けるわね。なんか悔しいぜ。今作は強化パーツの代わりにパートナーユニットシステムがあるわ。組ませた機体によって特殊効果が受けられるものね。ゼロカスタムは照準と射程、空と宇宙の適性が上がるんだけど、攻撃力を上げられるアルトロンやサンドロック、運動性が上がるトールギスと比べるとちょっと見劣りするわね。参戦が遅いなりに強くあって欲しかったぜ。続いては Z シリーズよ。このシリーズでは2作目の第2次 Z 破壊編から参戦してるわ。結構久々なんじゃないか?スパロボ D から実に8年ね。だいぶ経ったな。今作は再生編とセットということもあり、最後までウィングのままよ。またパワー不足になるとか。その心配はないわね。バスターライフルは通常版、マップ版、そして最大出力の3種類あるわ。最大出力は無改造で4400の威力があって、後半でも十分な火力を持ってるわね。安心したぜ。運動性こそダブルオーやマクロスに劣るけど、その分走行が高めなバランスになってるわ。エースボーナスでヒーローの回避率が 20% プラスされるのもいいわね。20% は結構でかいな。改造ボーナスはマップ版バスターライフルの弾数が増えるというものよ。強力なのでぜひ取得しておきたいわね。ちょっと作風が似てるダブルオーとの共演もいい感じだな。5体のガンダムで戦う少年たちね。無口なとこも刹那とヒーローでそっくりだわ。続けて再生編だけど、今作ではゼロシステムが大幅に強化されてるわ。今までは10とか20上がるだけだったよな。今作では上昇値が気力に応じて変わるの。そして、育成で気力限界突破があるわ。これを合わせれば、かなりの値でステータスアップさせられるわね。今まで以上に活躍できるな。改造ボーナスでさらに上昇値が上がるし、エースボーナスを取れば気力110で発動するようになるわ。ずっと発動してるようなもんだな。ツインバスターライフルも通常版、2種類のマップ版、そして最大出力と4種類もあるわね。運用の幅がかなり広くなってるな。今までみたいに出たり入ったりも少ないから、安心して使えるわ。今までが安定しなさすぎだよ。ダブルオーやボトムズ、コードギアスゼイトのクロスオーバーも面白いわね。幼い頃からエキスパートとして生きてる面々だな。そして第3次 Z ではゼロカスタムで参戦してくるわ。今作はLとちょっと似ているタップシステムというのがあるの。これとゼロカスタムの組み合わせがかなり凶悪ね。どんな感じなんだ?まず、タップでの撃墜数が2を超える、もしくはレベルアップすることで、タップテンションが上がるの。これが2段階溜まると、タップコマンドが行えるわ。ふむふむ。ここに、タップテンション上昇時にさらにテンションプラス1するパーツをつけるの。そしてターン中の行動回数が増えるコマンド、マルチアクションを使うのよ。つまり、撃破すればするほど行動回数が増えるわけか。そういうことね。ローリングバスターライフルは P 攻撃かつマップ兵器なので、複数撃破が狙いやすいのよ。威力もそれなりにあるので、これを駆使するとまさに無双よ。1ターンで何回もマップ兵器を撃ちまくって敵を壊滅させられるわ。すごいなそれは。昔のスパロボじゃ考えられないわね。地獄編ではこれで大暴れしてくれるわ。
戦国編ではどうなんだ？さすがに弱体化はされてるわね。マップ兵器の威力も下がって、前作ほどの活躍はできなくなってるわ。さすがにそうだよな。その代わりに、ツインバスターライフルに最大出力連射が追加されるわ。非常に威力が高いので、ボス相手にも十分なダメージが期待できるわね。しかし、バスターライフルだけで何種類だ？今作だと合計5種類ね。これも昔じゃ考えられない多さだな。一番最近の参戦はスパロボ X よ。長かったがようやく最後か。基本的な武装ラインナップや能力は Z の最後と同じ感じね。それってどうなんだ？前にも話に出たけど、ゼロカスタムの先の機体はないじゃない？そうだな。他の機体が徐々にパワーアップしたり、乗り換えで強くなっていく中、ゼロカスタムは加入した時から最終形態なのよ。そんなわけで、16話で加入してからずっと強機体として活躍できるわね。安定した強さ、ゼロカスタムに求めてるものだぜ。今作でのマルチアクションは単独でも使えるようになってるから、マップ兵器や長射程のバスターライフルで大暴れするゼロカスタムが見れるわよ。精神にも突撃や狙撃があるし、気迫も覚えるから、ゼロシステムなんかも発動しやすくなってるわ。ゲームシステムがかなり親切になってるな。ストレスなく戦えるわね。最強武器の最大出力バスターライフルも序盤から高威力で、後半でもその威力は見劣りしないわ。最初っからいるパターンだと後半息切れすることもあったもんな。さすがに最強、とはいかないけど、舞台内では安定したエースになれるわね。最後に紹介するのはウィングガンダムゼロリベリオンよ。真っ黒なゼロだ。この機体はスパロボ DD に参戦したわ。登場者はコードギアス反落のルルーシュのゼロよ。ゼロが乗るゼロか、ややこしいな。本機はエンドレスワルツとコードギアスの設定を元にしたスパロボオリジナル機体で、登場者のゼロが乗る。ガウェインや新機動同様の黒と金、ワインレッドのカラーリングに変更されてるわ。スノーウィングガンダムより強者感が増してるな。ゲーム内の設定では、ルルーシュが黒の騎士団に参加したヒーローのウィングガンダムゼロの設計図を、ブリタニア側にあえて流出させて、それに目をつけたシュナイゼルの命で組み上げられたもう一機のウィングゼロね。あえてってことは組み上げさせるのが目的だったのか。同じ設計図から組み上げられたから、機体性能はヒーロキと同じでゼロシステムも搭載されているわ。ゼロシステムを搭載してるのか、それは強そうだな。ちなみにルルーシュはこの機体を黒い翼と呼んでいるわ。中二感のある呼び方だな。武装はウィングゼロと同じくマシンキャノンと、ビームサーベル、そしてツインバスターライフルね。めちゃくちゃかっこいいな。そうね。これは SSR の必殺技で、マントに見立てた翼を払って決めポーズを取るわ。性能はどうなんだ？ウィングゼロが攻撃&命中なんだけど、リベリオンは攻撃特化なの。ウィングゼロに比べてリベリオンは照準値が劣るものの、攻撃力が高いわね。性能はどうなんだ？ということでスパロボにおけるウィングガンダムの歴史を見てきたわ。長かったなぁ。初参戦は90年代だもの。にしても、かなり浮き沈みがあったな。特に F のあたりはひどかったわね。参戦が遅かったり、強さのムラが激しかったり、かなり癖が強かったな。最近はその辺もマイルドになって、安定してるわね。ただそうなると、なんか物足りないんだよなぁ。また癖を求めてしまう自分がいるぜ。ちょっと気持ちもわかるわね。あとテレビ版ももうちょっと見てみたいぜ。というわけで今回の動画はここまで。ではまた次の動画でお会いしましょう。またねー。